ちょっと待ってくれって。いやー、ちょっと待ってくれって、もうめ、注目。あめ、注目してほしい。エリートじゃねえか。俺ね、これね、もうエリート。一目。もう一目でエリートいて、もう即買い。エリートい、だってこれ、あのね、どういう、あ、まず袋から出すよ。袋から出して、どういう商品か見てみると、スポーリスト。これね、俺も初めてゲットしたんだけど、このシリーズ。ゲゲゲの鬼太郎、妖怪厄除け札ってやつ。丸ごとシールブック。シールなんだって。つうことはよ、つうことはよ。エリートのシール手に入るってこと？おー！マジで？吸血鬼エリートのシールってレア中のレアじゃん。妖怪神社の霊言あるったかな？札があなたを守る。なんか、パワーが宿ってんのかな？うわ、すげえ嬉しい。で、こんなぶっといの。すげえ太くない？で、あの、普通で買ったら552円プラス税なんだよね。結構リーズナブルの価格。普通で買ったら552円。で、開けてみると、しょっぱなエリートいんのかな？初めて、おーおーおおお、すげえ。なんかどういう風になってんだ？あ、なんかね、聖地、妖怪神社公認、187の妖怪札で厄払いだって。厄払いできる。水木しげる先生の、大先生の言葉もあるね。妖怪たちは神羅万象の力を秘めています。普段は祀られることのない妖怪たちが、札になったことで、妖力、妖力、倍増と、災厄を払い、魔除けとなり、守ってくれることでしょう、だって。すごいね。しげる先生、サインも入ってる。で、これが、妖怪開運札だって。おー。これ、シールなんだ。でも、なんか、もったいなくて貼れなくない？これ。コレクション中のコレクションだもんね、この時点で。あ、なんか、ちっちゃいシールもある。シーサーいるじゃん！やべえ、シーサー貼りてえ。これ、正規妖怪たちだって、正規妖怪たち。やばいな、シーサー貼りてえ。シーサー。シーサーいるぞ、シーサー。お、目玉の親父が、単体で。すごい、目玉の親父、シャマンブルーに入ってる、おちり。かわいい。で、エリートは？エリートどこ？エリート。お、すごいな、これ。なにこれ。いったもめ。俺、カリザだからこれだわ。なんか、星座の、あ、書いてあるね。星座のやつだ。お羊座は来たろう。双子座がカッパなのかわいいね。俺、カニ座だから行ったもめんだ。これ。カニ座。すげえ。双子座もいいけど、カニ座いいな。これかっこいいな。カニ座のシール貼ろうかな。カニ座のシール。で、おとろしが獅子座か。かっこいいじゃん。おとろしが一緒にいるね。乙女座がね、猫娘。で、ネズミ男が天秤座だ。天秤座。目玉親父がサソリ座なんだね。すごいな、これ。獅子座かっこいいんだけど、これ、おとろし。獅子座いいな。獅子座になりて。俺か、でも、カニ座の一旦もめんのやつもなかなか気に入ったわ。で、次が、これ最後かな。C312 だから最後のね、塗り壁、伊手座、お、塗り壁と戦ってんのか。で、ヤギ座、カサバケ、油すばし、水亀座、あ、いいね、これね。で、小泣き、魚座だ、釣ってる。獅子座効果一番かっこよくない？これ。獅子座いいね。おとろしの獅子座。つか、エリートどこにいるんだ？エリートがまだ出てないけど。でも俺、カニ座を気に入ったわ、これ。俺のこのカニ座のシールもすげえいい。で、エリートどうした？妖怪回遊札。あ、あれ、ね、妖怪将棋してるね。将棋してるところだ。これ有名な絵だよね。将棋してる。ノコモンと将棋してる。エリートいるか。どうだ、エリート。最悪退散だって。貧乏神退散。怨霊退散。いろんなのあるな。異例な。エリート異例な。あれだって。どうしたエリート？エリートいねえぞ。一攫千金だ。ああ、これもなんか縁起いいね。一攫千金。すごい。あ、一目入道のこれいいな。一目入道の。
おお、やべやべやべ、取れそう取れそうだって今。あぶね、おお、エリートいた。エリートはギゲ上達だ。アンチン清姫、縁結び。これ縁結びで使っちゃうの、アンチン清姫。あの世まで添い遂げて、恐ろしい女の執念っていうか。まあ、アンチンも悪いけどな。アンチンの野郎悪いよ。そりゃ。でも、まあ、いやー、これ縁結びか。すげえすげえ。あったわ。ギゲ上達だ。子宝はダルマか。かなり、あ、全然ぬらりきょんだよ。これ、レアで使えねえぞ、これ。どうしよう。うわー、すげえ。美肌とか、いいね。改便出世ノルマ。あ、増毛もいいじゃん、増毛。経由期限じゃん。経由期限増毛。あと、減量もいいね。あ、ガシャドクロ、骨だからか。そういうことね。面白いね、これね。こんな商品あったんだ。みんな知ってたこれ。超レアな商品じゃない。お、すげえ。妖怪回復だ。うわ、でもなんか、もったいなくて貼れねえな、これな。シール。もう一個同じのゲットできたら、貼ってもいいけどさ。でも、いろんなシールたくさん入ってんだね、こんなのに。めちゃめちゃあるよ。賃上げ要求、いいね、これ。賃上げ要求。いただき物大歓迎。泥ドラゴン。お、金返し、タオ返せじゃなくて、金返せになってる。タオ、すげえ、毛量だ。骨まで愛して、触ってしまいたい。うわ、寝太りすごいことになってるね。寝太り。うわぁ、マジ、土転びこと、抱きしめたい。なんじゃこりゃ、下心ありありです。玉袋被ってね。あ、また一目入道だ。つまらないものですが。川男怖いな、俺、語り明かそう。すげえ、あ、忙しがいるね。怠け者。尻目じゃん。ブレ、あ、ブレ者だよな。確かに。ブレ者。面白いな。そういうことで、サラリーマン山田もいるね。下げちんで。下げちん。サラリーマン山田。なんか妖怪。あばよ。なんちゃって。赤頭もいいね、これ。赤頭。なんちゃって。一万円くらいこれ貼ろうかな。いや、でももったいないやろ。いやー、貼りたくなってきたな、でも。ベアードもいるよ、暴走。妖怪ラリー。乗ってるね。車に。これいいなー。ちっちゃいやつだったら一枚ぐらい貼ってもいいかもしれんな。手の目、給食だわ。手の目でもう、食を探すみたいな感じの、なってるのかな。アマビエもいるね。アマビエ。面白い。これでさえ、あ、まだあるわ。塗り壁。塗り壁。すげえな。こんないいシールがたくさんついてる。これ最高だわ。これはいいね。これ妖怪花札と同じ絵柄だと思うな。あ、そうだね。同じ絵柄だね。大野トーク、道風がね、水木先生になってるんだよな、確か。ほら。これ水木先生だもんね。大野トーク、道風が水木先生になってて。これは俺ね、花札持ってるんだよね。1段も2段も全部持ってるから、花札。おぉ、霊言妖怪だって。ガラッパ、あ、俺の大好きな、百目坊やじゃん。百目もいたわ。オバロクラブだ、俺大好きな。サザエホにも行ったら完璧なんだが、ヒデリガメもいいね。ヒデリガメ。俺の好きな妖怪たくさんいるぞ。一本だったらもいいな。すっぽんの、マジで。すっぽんの幽霊やんけ。これレア中のレアだよ。めったにないもん。こういうのに来ないと思う。でも、オバロクラブいたの一番嬉しいわ。オバロクラブ。いや、マジでか。これは激安。折りたたみニュー、俺、ドストライク大好きなやつも、いるしね。折りたたみニュー。うわー、すごいなー。ただ、サザエオリがいないな。サザエオリいなかったな。霊能力、ジオフだって。いいなー。俺欲しいの、不死だな。不死と、魔力と魔術欲しいな。あ、独身術も欲しいよな。全部欲しいわ。霊視。いいね。これでもらえるのかな、不死のパワーを。で、これで全部だ。これで最後だね。面白かったな。こんな、いい商品あったのか。みんなもぜひ、ゲットしてみて。これすげえいいよ。いろんなシールを、
晴れる業界のほら、吸血鬼エリートが弾くギターを人の心を怪しくとろけさせると。愛用品に貼れば学芸は目を磨く。愛用品に貼るんだよ、吸血鬼エリートのシールは。エリートのギター超一級だもんな。すげえすげえすげえ。4期のね、エリートの歌最高、佐野史郎さんがね、作ってるんだぜ、あれ。そっかそっか、使い方が書いてあるのか。一番後ろにどういう風に使えばいいかとか書いてあるわ、いろいろ。面白かったなぁ。すげえ、こんないい商品がある。使い方までちゃんと書いてあって、どういうところに貼るとかさ、こういう時に貼るとか。これいつ、2001年 ?2006 年。結構前の商品だわ。いやー、全然知らなかった。こういうね、いい、めっちゃいい商品。あれ、すげえ古いやつだけど、もしかしたら、中古ショップとか、まあネットでもゲットできるかもしれないから、みんなもぜひ、発見したら、買ってみて、自分の好きな妖怪のシール、あるかもよ。俺、吸血鬼エリートのよ、ね、この大好きな妖怪のやつもあって、おぼろ車もあったしね。他にもたくさん好きな妖怪のシールあったから、もう一個もし、奇跡的にゲットも無理だと思うけど、ゲットできたら、貼ろうかな。貼っちゃうから、エリートのやつ貼りたいよね。ということで今回はね、鬼太郎の妖怪厄除け札っていう商品のね、レビュー動画でした。これはおすすめだわ。ぜひ見つけたらゲットしてみて。最強にいいな。シールっていうのはいいよね。貼れるからね。実際に。まあ、俺コレクションだから貼らないでさ、大事に取っておくけど、もう一冊ゲットして貼るわ。貼るよ。貼りまくりたいシール。ノートとかにも貼りたいよね。こういうシールってね。